ハッピーをこれからも、10周年の、こちらは、山口市、道場門前にあります井筒屋山口さんです。ですね、こちらですね、なんで来たかと言いますと、これに来たわけですね。秋の北海道物産展、5階の催事場でやってます。実際に撮影しに来るのは初めてなんで、どうなるか、まあおそらく何かしら買うとは思いますが、はい、ご好期待。はい、でこちらが5階ですね。催事場ということで、こちらで、北海道展を行っているという。入ってみましょう。はい、焼きたてメロンパンですね。北海道でしか食べれないという。はい、でこちらは、ナルト屋さんですね。もやもやサマーズとか、ガッチリマンデーとかでいろいろ取材されているね、いろんなタレントさんがこちらの唐揚げや手羽先を食べていらっしゃると、ね、これは食べるしかないという。食べましょう。はい、ということで、ところ変わりまして、買ってきたものを広げてみますね。はい、こちらがですね、小樽若鳥時代ナルト屋の、唐揚げです。で、こちらがえー、札幌釜焼き工房のひまわり屋、釜焼き工房ひまわり屋、さんのメロンパンです。いいですね。はい、まあ食べてみましょう。うん、うんうん、これはですね、北海道メロンの果肉が実際に練り込んであるらしくて、まあズバリメロンパンです。はい、でこっちの唐揚げはでかいですね。うん、はい、感想を言うならならうまい。意味は分からんけど。はい、北海道物産展自体は、もう終わりましたが、またやるときはぜひチェックしてみてくださいね。